今回はこの方々に来ていただきました。宮川みのりです。お願いします。お願いします。ありがとうございます。わざわざ百座温泉まで来ていただいて。ありがとうございます。はい、今日は鶴田励ます会の諸先輩方にお手伝いをいただき、荷物運びのお手伝いをしていただいております。よろしくお願いします。お願いします後ろから見ると異様な感じですねこれこのまず増えるわ増えるよ。どうも、青森の岡です。岡はい、今回はですね、ライスボールの光ちゃん、もしくは宮川2の2の光ちゃんのお家で使ってましたこちらのマッサージ機をですね、ぜひ百沢温泉で使いませんかということで無料で譲り受けてきたところでございます。そちらをですね、宮川2の2の藤本ちゃんとハゲ軍団でおなじみの宝泉学園の、あ、宝泉学園じゃない、鶴田ハゲます会の諸先輩方で今百沢温泉まで運んできてところでございます。入るかな、入るかな、いける藤本さん、あら近持ち、さすが。こっちだったら大丈夫、こっちだったら大丈夫、あの文字とか全然いられます。あー、この手かかる、上のどれ手かかる、はい、はい、すいません、はい、はい、はい、大丈夫です。ひかりちゃんにはなんかお父さんが使わなくなった、はい、マッサージチェアまで寄付いただきまして、はい、そうなんですよ、ずっとあの物置きみたいになってて、マッサージチェアの上がもう使わないのでいいんですか、使わせていただいて、はい、もうお父さんがもうこの機会にぜひみたいな感じでありがとうございます、ありがとうございます、はい、使ってください。あの藤本さんはずっと何持っていらっしゃるんでしょうか。こちら百沢温泉の皆様に、はい、ええ、差し入れですありがとうございますとは言いましても僕と安倍さんぐらいしかいない、今のまだいないんですけど2人で紹介して、ありがとうございます、じゃあいただきます。やった、ありがとうございます。ちなみに百山温泉で来たことあります？多分ないかもしれない。あ、ないのか、ないかもしれないです。とても小さい時に、あ、来たことある、あ、あります。いつだべ、うん、でももう記憶がおぼろげなぐらいなんですシン百沢温泉、はい、はい、ではここがまずロビーで、はい、でロビーはこんなことになってます、はい、これはどういう形態になっていくんですか。これは横が基本的にもこの同じフローリングが向こうに行く感じになりますね、はい、で今は一応プロの方に手伝ってもらいながら私が館長ということで、はい、DIY もやりつつ進めております。椅子とか置くってことですか。そう、ソファーを持ってくれた安倍さんが、うんうん、ここに多分ちょっとおしゃれなソファーみたいなのを置いて、まあ、くつろげるようなスペースにと、はい、であと一応ねこちら側が、はい、あのホールになってて、はい、まあ、この広さなんで、はい、あのぜひイベントとかでも使っていただければ。いいですね、すごい、ここでライブ、ライブ、最高なライブでお客さんいっぱい呼び込んでいただければあ、なんならあの宮川二の二で単独ライブみたいなのもちょっとここでやっていただいてもすごい、はい、温泉付きのチケットで、あ、いいですね、一応温泉スペースになってまして、そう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 、あー、あー、いいですね、そう、こっちはもう女湯なんで、ここはもうお二人が入るとしたら多分こっち側になるかなっていう。そう、ここが普通のお風呂で、一応下に穴が開いてるんでこっちは厚めになるかな、でちょっとぬる湯の感じで、でそっちは、一応お湯が出るけども、そう、水風呂にしようかなと。そこね、何だと思う？打たせ湯とかな。いいね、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 上になんかね、あ、なくなってくんない？ここにね、本当はね、ぶら下がってて、はい、打たせ湯みたいにできるようになってたの。でもなんかちょっとここはもう
なくそうと思って、うん、で隣とつないでサウナ長いサウナにするのかみたいな感じでした。うん、難しいですね。こんな感じで、はいはいはい、入りに来てください。そうだ、まあそうか、営業しちゃうとね、なかなか、うん、あ、安倍さん的にはちょっとすりガラスとかにしてこう男女入れ替えてもいいんじゃないかっていう、そうそうそう、こっちの方が明るいんで、ただ今の状態だと多分女性の場合だと外から丸見えになっちゃうので、ちょっと危うい、危ういんで、ちょっとこっちはまだとりあえずそれをやるまでは男子にしてっていう。なるほど、失礼しました。こんな感じでございます。はい、これがお風呂ですね。すごい貴重な、はい。であとは、こっちの建物だとここですね、はい、こっちではね、あ、一応宿泊スペースみたいな感じになっていて、ごめんなさい、荷物いっぱい置いてるんですけど、はい、すごいいいですね。全然開けてもらって、こちらも宴会場、わー、入ってみてもいいんですか。あ、全然ちょっと入りたい。あ、はいはいはい、入ってください。失礼します。あ、いや、めっちゃはしゃいでる、めっちゃはしゃいでる。あ、いいね。いいよ、絵になってますよ。ここすごい、景色めっちゃいい。ちなみにあのまだ予定ですけど、その下に見えている段差、これ1段2段3段ってあの白い建物まで段差になってるんですけど、ここはね、あのアドバルーンの小野さんが、RV パークを作るって言ってました。いや、車中泊用に車とかで泊まれるようにしようって。宿泊しなくても温泉入りに来て、でそのそうチケット制にするのか、温泉付きのチケットみたいな感じで、ただ車好きとかそういう人が好きなし、キャンプ好きな人も絶対行こうの場になる。そうなんです。バーベキューとかしましょうね。あ、いいな、やりましょう、夏みんなでしましょう、温泉付きのバーベキュー。そうかそうか、だってもう二人もお酒とかも飲めるわけだもんね。はい、あ、いいっすね。じゃあ楽しい会が。はい。いいな。ちなみにあのカラオケもあるんで。はい。あそこ、カラオケボーイ。カラオケボーイ。あ、あのこのタイプのカラオケで知ってる？ちなみに。カセットタイプの。見ました。多分見たのも初めてです。あ、本当。これ昔のカラオケなんですよ。マジで見たことないです。この感じなんですよ。カラオケボーイって、いや昔は、うん、俺もまだちっちゃい頃だけど、こういう風なカセットテープを入れて、はい、カラオケを流すっていう。でもすごすぎる。何があるから。知ってる。お嫁さんがあるやん。あら、歌える曲もある。ありがとう。使えるってことですか。いや、多分ね、使えると思うんだけども、多分お金を入れないとね、それ歌えないのかなと思ってのね、上の感じを見ると、そう。2曲100円だって。昔のシステムだね、完全に。スナックとかで使われてるような、そう。竹の間。すごい。おー、でここはだから窓がないんで、はい、奥とも貫いちゃって、うん、一部屋にしちゃおうという、広めの部屋にしようっていう、いいですね、大広間は大広間、はい、でこっちはこっちで貫いて一部屋にしようっていう、中広間みたいな、中、いや、そうで、まあ、宿泊できるようにという、だからまあそっち側も同じかな、桜の間、こちらもこんな感じで、だから向こうと貫いて一部屋にするっていう、いいですね、というのを今、広い施設なのかな、そうです。で、あっちとかも本当は建物で、はい、あっちは湯治場みたいな、あの白い建物は湯治場みたいになってて、そこはなんか一部屋な、6畳ぐらいの部屋がいっぱいあるみたいな、だからコワーキングスペースにするってなんか阿部さんが言ってて、いいですね、ちょっとこう一人でも来てゆっくりできるようにっていう、
で、あの横の赤い建物はなんか昔スナックとかそういうお店をやってたみたいだけど、うん、全然もう前の経営者からあんまり使ってないらしくて、うん、え、じゃあもうここ全部もう全部私たちあれ、あの買われた方ですあの小川さんとかがもう安倍さんの所有、あ、そう、安倍さんの所有物ですね。じゃあもう何人でもできます、ね、何人でもできます。今日は2人でなんかあれだったの、ネタ合わせとかを してた感じ。あ、じゃなくてネタ合わせは普通に、はい、しようと思って集まって。あ、そういうこと。はい、ついでについでに、はい、百沢温泉見学も、あ、でも、はい、2人で手伝いに来たいっていうのはずっと話してたので、あ、嬉しい、はい、なんで今日この機会を、あ、ありがとうございます。でももう仕事終わっちゃったけどなんか全然ボケなかったね確かに。いや全然、逆にこちらこそ何もボケない方は普通にただ案内しただけみたいな。感動しっぱなしでボケることとか忘れちゃう。全然いいですよ。あの半熟コースでいっぱいボケてください。逆にその分温存した分温存したでまた、うん、あの手伝いに、あ、ありがとうございます。また本当いろいろ多分出てくると思うんで、はい、期待です。ありがとうございました。はい、宮川2のお二人でした、はい、ありがとうございました、お父さんにもよろしくお伝えください、はい、ありがとうございました、はい、お手伝いいただきます。ありがとうございます。お風呂無料券というのをお配りしております。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとこれでちょっとお風呂いただいていいですか今日は今先ほどちょっと入れないんですよ4月以降に、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いただきました。今日はこの辺で、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。助かりました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、これね、お風呂無料券なんですけど、いいね、はい、マッサージ機寄付いただきましたので、ありがとうございます。お礼に、はい、いただきます。あ、すごいすごい、安倍さんと、ありがとうございます。安倍さんの紹介とかするので、はい、お父さんと、あ、はい、お疲れ様に、はい、ありがとうございます。ずっと、すごい、かわいい、かわいいかわいいですね。またぜひ入ってきてください。はい、ありがとうございます。気持ちいい。よし。